わけですか。いや、まあ、あんまり来ないんで、今日はたまたま。あ、そうですか。はい。向こうの来られた人はもう、2週間も先週に来られてる。あ、ほんですか。まあ、聞くのはちょっと失礼かな思ってね。食べたくという、どうやって鑑賞、その都度チェックするんですか。1週間に1回ぐらいやったら。どうなんでしょうかね。まあまあ、人それぞれだと思いますけど、まあ僕は土日しか来れんので。ありがとうございます。